ひなたん、やっほー。爆速で仕事を終わらせてきた。ありがとうございます。今日はこれ最後の配信なんですけど、今日まで応援してくれてありがとうございました。こんばんは、こんばんは。ひなたんが好きなチーズ美味しいよね。でもひなチーズケーキね、苦手なんだよ。こんばんは、こんばんは。でもあ、この間言ったアンパンマンチーズめちゃめちゃ好き。めっちゃ美味しい。ミニさん、手紙ありがとうございます。前田マンさん、ハートありがとうございます。ブタブタさん、ハートありがとうございます。ソウエキさん、キャンディーありがとうございます。ブタブタさん、ハートありがとうございます。ソウエキさん、ジュありがとうございます。松山さん、ハートありがとうございます。ミニさん、ハートありがとうございます。ロックさん、ハートありがとうございます。ヤスイチ、キュアツさん、サクマありがとうございます。フルキャパさん、ジュありがとうございます。ダイズさん、ハートありがとうございます。アッキーさん、ハートありがとうございます。ストラトスさん、ジュありがとうございます。アッキーさん、ハートありがとうございます。ストラトスさん、ジュありがとうございます。テクテクさん、ジュありがとうございます。マナさん、ハートありがとうございます。ジュンちゃんさん、ハートありがとうございます。アイさん、ハートジュありがとうございます。こんばんは、こんばんは。キャッチフレーズをしたいと思います。2月9日肉の日まで、キムタン、ブツタン。ありがとうございます。チャンポイントは明るい元気なところ。肉大好き、福岡県出身、中学1年生、12歳。キムタン、ことはせいのです。お願いします。やっほー、こんばんは、こんばんは。ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。今日は1時間半配信をします。19時半かな、19時半まで配信をしたいと思います。1時間半か、時間半ですね。やだね、福袋って。もなんか福袋自体、え、なんていうの、グッズもらいました、福袋。この間あのパチドラの時にもらいました。怖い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 
コありがとうございます。どうしたの？なんもないです。虫、虫じゃない、多分わかんない、虫じゃないと思う。虫だとしたら相当でかいですね。こんばんは、こんばんは。ラスト頑張れ、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。もう外は真っ暗。関東のおしゃべり、関東のおしゃべり会申し込みましたよ。ありがとうございます。痛い、ちょっと、ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。関東は4月だから、ひなた中2、え、中2なの、ひな。わあ、すごい、早いね。早く感じちゃいそう。中2か。中2か。中2か。中2になれるかな、ひな。なんであんなに勉強って難しいんだろうって思う。不意に思います。いや、不意にじゃん、いつも思う。ひなたんち今日の夜ご飯なんだっけ、あれ、あの炭火焼きじゃなくて、なんだっけ、生姜焼き、生姜焼きとご飯と、わかんない、す間違えた、炭火焼きって言っちゃう。生姜焼きはわかるんですけど、それ以外は分かんないです。生姜焼きを炭火焼きって言ってしまう。こんばんは、やっぱひなってツインテール似合わない。こんばんは、こんばんは。ひなたん福袋の T シャツ最高だ、最高でしょ、でしょ。あ、全然髪の毛で見えてない、でしょ。なんかひな、
あれなんだよね、髪が短い時あったじゃないですか。髪が短い時あったじゃないですか、知らないか。あの、あったんですよ、髪が短い時、時にじゃない、時があって、髪の毛を切った時なんですけど、なんかなぜ髪を切ったかというと、自分でなんか輪ゴムみたいなゴムで自分で髪の毛を結んで絡ませて髪の毛切っちゃったっていう出来事なんですよ。で、そのぐらいの時にちょっと伸びたなぐらいの時にさ、ツインテールしたらさ、似合わないんですけど、髪が長くなるとツインテールが似合うように、まあみんなはなるんですけど、ひなはあんまり似合わない気がします。どっちかって言えば高い方、高いツインテールの方が似合う気がする、自分では。あれですよね、なんかのやつでツインテールした、なんだっけ、あのキラキラいっぱいつけたやつ、ツインテールしました、高い方の。いや、昔からね、ツインテール、なんか生まれたぐらいの時からツインテールなんかしてたんですけど、なんかさ、ここかさ、ここツインテールか、なんて言うんだろうな、今髪が長かったら普通にここ似合うじゃないですか。もうなんかひなが小さい頃にここにツインテールをこうやってしてたんですよ。そしたらなんかヒョッヒョッヒョッって何本しか生えてないみたいな感じのツインテールになって、この間アルバムを見た時に思いました、なんでこんな髪の毛ないのにツインテールしてるんだって思いました。こんばんは。そっか、もう夜だ。こんばんはって感じ。うん、こんばんはって感じの時間だね。今日は頑張った日ということ。クゾウさん、クマジありがとうございます。ブランさん、ハットありがとうございます。角田さん、ジュありがとうございます。みんなミクさん、ハットありがとうございます。ケントさん、ハットありがとうございます。マリさん、ハットありがとうございます。ドラクエさん、ハタコありがとうございます。ファントムさん、ハットありがとうございます。ミニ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 ニキビさん、虹色の字ありがとうございます。トレンドンさん、花束ありがとうございます。トレンドンさん、バラありがとうございます。ヨラさん、タコありがとうございます。白熊さん、ジュありがとうございます。ソソさん、ハートありがとうございます。ひまりさん、ハートありがとうございます。ヤス1983さん、お菓子ボックスありがとうございます。明日公園にバーベキューしに、わー、いいなー、バーベキュー、いいなー、夏感じてる、夏はまだまだだよー的な、いいな、バーベキューしたい、バーベキューがしたい。まあでもひなはお肉が食べれれば、いいね、バーベキュー。
では家では焼肉ですね。やっぱり牛、なんだろう、なんだっけ、何から先だ、とりあえずなんか焼かれて、なんか焼けた順番に食べていく。どうも猫うちわの人です。こんばんは。見たことあります。かわいいな。あれツインテール、そうツインテールしてる。なんか体育祭の女の子みたい。食材にはこだわらない。なんかバーベキューするときは基本は買いに行くから好きなものを買うから、あんまりどの順番に焼くとかはあんまりないです。こだわりは焼かれたものを食べる。家では焼肉はなんですけど、バーベキューするってなったらいとこんちとか、基本は焼肉とかだから、どこだかなって、基本は焼肉ですね。バーベキューっていうより腹すいた。うちのご飯は焼き鳥。おお、焼き鳥いいね。食べたくなってきたわ焼き鳥。19日の19のつぼみ当たれば初参戦なのでよろしくお願いします。猫うちは持ってき、お当たりますよ。ありがとうございます。願っときます。当たったら教えてください。猫うちは19日にいるメンバーの誰かが好きだよ。にゃーにゃーって。誰だろう。猫系、猫系かな。今日の晩ご飯はホットホットの唐揚げ、めちゃくちゃ美味しいよね。めちゃめちゃわかります。でもひな、ホットモットの唐揚げ弁当って言ったらひな本当に本当に本当に思い出があるお弁当ですね。まあそれでは、それではじゃないわ。それでさえっていうのかな、なんだっけ、最終合宿から帰ってきて、せっ
合宿の時に発表したじゃないですか。本当はそこで終わりってなってて、そしたらもう一回最終オーディション受けることになって、そこ受けたところあるじゃないですか。そこでお昼ご飯に何人かでご飯を食べたんですけど、それを食べたのがみんな唐揚げ弁当だったっていう思い出があります。みんなで椅子を机にして食べてました。思い出があるお弁当。思い出のから、そう、思い出の味。唐揚げ弁当スパイスが美味しいって食べてる説ですね。でもひな唐揚げが好きなんですよ本当に。つぼみ合宿あたりのメール見たら、みんな足が痛い筋肉痛めちゃくちゃ踊ったって書いてた。確かに。と合宿の時は2日間かかあったんですけど、3日目に帰ったのかな、あったんですけど、その時にめちゃくちゃ踊って、もうなんか朝から夜までやって、もうなんか一日の半分がダンス踊ってるって感じで、半分以上ダンス踊ってる時間で、もうなんかレッスンが終わって、そのまま泊まった場所に行ったんですけど、みんなで泊まった場所にね。そしたらみんななんかふくらはぎがめっちゃ硬くて、硬い硬いって言いながら、頑張ったねって言いながらしてました。基本的に合宿はルーマーの練習的な感じだったんですけど、なんかあれなんですよ、ルーマーとかみんな1日目はみんな普通にね踊ってたんですけど、普通にって一生懸命踊ってたんですけど、なんか2日目も一生懸命踊ってるけど、みんな足が上がらないって言ってました。唐揚げにレモンかけ、わかんない、かけるときもあれかけるかな、かけないかな、でもあんまりかけないかもしれない。唐揚げによるかも、なんか なんだ、唐揚げによるけど、カリカリした系の唐揚げはかけるかも。ね、これも面白い合宿のね、吉報のつぼみ公園の方の合宿の話なんですけど、夜にみんなでスタッフさんとかマネージャーさんとかメンバーとかみんなでご飯を食べたんですよ、夜ご飯を。でみんなでいただきますってした瞬間、リナがはいって手を挙げて、なんだろうと思ったんですよ。そしたらリナがレモンいらない人ちょうだいって言われて、唐揚げの横にあったレモンなんですけど、レモンいらない人ちょうだいって、マネージャーさんがなんでって言ってた、レモンが大好きなんですって
リナが言ってて、そしたらめちゃめちゃ笑ってて、レモンあげてめちゃめちゃたくさんレモンを食べていたって。しかも普通の顔で食べるからさ、そんなレモンって普通の顔で食べれるかと。かけるんじゃなくて食べるの普通に。びっくりしちゃう。唐揚げにそんなにかけたいのかなと思ったら、まさかの丸ごといっちゃうっていう。僕が中学生の時、雨で廊下が濡れていて滑って頭を打ち、大変じゃん、つけないと。やだ、生写真とかもう慣れた、ポージングとか難しいよ。慣れてはないですね。なんか緊張、まだ緊張する。でも楽しい。デコ出し可愛い、ありがとうございます。おデコ出し、レモンを食べる人はそのまま飲んじゃうんじゃない、体に悪くなっちゃうよ。とっても美味しかった。ご飯とかね、頑張った甲斐があるなってみんなで言ってた。お腹が空いたよ。まあ、こんばんは。学校どうだった？もう疲れました。学校ってやっぱ勉強するじゃないですか。勉強が本当に苦手でした。学校疲れますよね。
めまして、はじめまして、ありがとうございます、来てくれて。わあ、クマジありがとうございます。昨日からショールームの観戦を始めました。ありがとうございます。頑張れ、ありがとうございます。お腹すくのどのくらい我慢できる、もうなんかもうお腹すいたって決まったらもうご飯、お腹すいた、お腹すいたひなもうお腹すいたって思ったらもう絶対我慢できないですね。ひなはなんか我慢するとかないですね。もうお腹すやだおやつ食べてね、なんかママが一口いらんいらない、いやーあーばーひーひーいいの、え、お肉いっぱい、うん、ママがアンパンマンチョコ持ってきて、これな、誰だっけ、ん、赤ちゃんマン、赤ちゃんマンです赤ちゃんマン、赤ちゃんマンです赤ちゃんマンって肉まんみたいな、赤ちゃんマンです。ひな、さっきママにね、なんか一口ぐらいのやつは食べていいんじゃないって言われたけど、今日あの炭火焼きじゃなくて生姜焼きだからあの食べなかったんです。でも食べちゃうな、お腹すいたもん。ママもチョコっていう顔で見ないで。でもひなの方が大きいもん美味しい。ママ、コキンちゃん。名前書いてある。答えだって。
問題見らずに開けちゃった。問題なんてあるのかな。この子は誰、この子は誰って問題でコキンちゃんだった。チョコレートは若いものしか食べないよ。若いもの？チョコレートって若いとこあるの？苦い苦いだった。チョコレート、あ、そういうこと？あのブラックチョコ的な若いチョコかと思った。若いとか、買ったばっかりとか。今日も学校楽しかったっていうか。って感じ。もう勉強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 って感じ。ママコキンちゃんだった。給食はおいし、おいしいよ。じゃあおいしい音がする。美味しい音。あーやばいわ、ダメだこりゃ。
怒った。ああ、いい匂いがしてる。音する？美味しそうでしょ？肉しか勝たん。牛、牛、鳥、豚。ブーさん。豚。その T シャツ見せて。肉しか勝たん。あ、肉しか勝たんじゃなかった。肉って最高かよだった。お肉、あ、たけさん、たけのこさん。これ何？土の子じゃなくてたけのこだった。食べていいの？いただきます。めっちゃ美味しい。あ、落ちた。コラボイベントともぐもぐ配信してほしい。オッケーで。あ、ショック。おいしい。
味しい。美味しかった。あっくあっくあっく。お肉。お肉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 。パン美味しそう。シナモンがいる。いただきます。うまっ。杉太郎さん、くまじゅありがとうございます。猫舌監督さん、たるまありがとうございます。杉太郎さん、くまじゅありがとうございます。いくのあたりさん、バラありがとうございます。いくのあたりさん、じゅありがとうございます。ハトもありがとうございます。ロデムさん、ハトありがとうございます。杉太郎さん、じゅあり、くまじゅありがとうございます。しみしみさん、にじろのしありがとうございます。快速特急さん、ハートありがとうございます。にゃんにゃんやまちゃんさん、ハートありがとうございます。杉太郎さん、くまじゅありがとうございます。あれ、くまじゅありがとうございます。あさり、みみみにみににきびさん、ハートありがとうございます。ゆかさん、ハートありがとうございます。てらっちさん、結婚してありがとうございます。ゆかさん、ハートありがとうございます。炊飯部入部希望さん、ハートありがとうございます。杉太郎さん、くまじゅありがとうございます。みじみみにみににきびさん、ありがとうございます。ゆかさん、じゅありがとうございます。杉太郎さん、ミラーボールありがとうございます。はにさん、ありがとうございます。ゆかさん、じゅありがとうございます。杉太郎さん、じゅありがとうございます。やんさん、ありがとうございます。まなぷーさん、ありがとうございます。ファントムさん、ありがとうございます。ともともさん、バラありがとうございます。かれにひなたの語り主になりたくてさん、くまじゅありがとうございます。あともありがとうございます。ちやのぐさん、じゅありがとうございます。まさあきさん、かわいい、ありがとうございます。てらっちさん、ハートありがとうございます。かっぱくんさん、キャンディーありがとうございます。かっぱくんさん、ハートありがとうございます。ストラトさん、くまじゅありがとうございます。ちやのぐさん、くまじゅありがとうございます。長崎の田中さん、ハイトありがとうございます。にしけんさん、くまじゅありがとうございます。じゅうもありがとうございます。ポテトさん、ハートありがとうございます。草尾さん、ありがとうございます。白熊さん、十ありがとうございます。右耳に右にきびさん、ハートありがとうございます。キャシャンさん、ハートありがとうございます。つやのぐさん、キャンディーありがとうございます。右耳に右にきびさん、ハートありがとうございます。ケイティノンさん、ハートありがとうございます。彼にひなたを語る詩人になりたくてさん、ハートありがとうございます。安1983さん、だるまありがとうございます。パルサさん、十ありがとうございます。彼にひなたの語る詩人になりたくてさん、ハートありがとうございます。ゆうとさん、ハートありがとうございます。パルサさん、じゅありがとうございます。山崎パンさん、キャンディーありがとうございます。サンジンさん、ハートありがとうございます。メンダコのしっぽさん、じゅありがとうございます。バラもありがとうございます。テラッチさん、にじろの星ありがとうございます。メンダコのしっぽさん、ハートありがとうございます。山崎パンさん、ハートありがとうございます。ゆかさん、ハートありがとうございます。ちんやのぐさん、にじろの星ありがとうございます。
みやりかさん、ありがとうございます。まーくんさん、ありがとうございます。ぼったくり店長さん、ありがとうございます。キュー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 さん、誰もありがとうございます。おいしい。こんばんは、こんばんは。今日の夜ご飯はたけのこのやつと生姜焼きとかまぼこと鮭フレークがかかったご飯とあさりの味噌汁でございます。あさり美味しいですよね。私もあさりの味噌汁つけようかな。料理中美味しいよ。なんかいつもしっかりご飯と、ご飯は食べないと。私はもつ鍋はこの間食べました。カレーか、どうなんだろう、カレーにあさりの味噌汁って。
まあカレーはカレーだけだなんかな。お茶碗も可愛いな。そう、これクマなんです。お茶碗。こんばんは。こんばんは。カレーは牛すじカレーがいい。ひな何カレーが好きかな、わかんない。いつものカレーっていうカレーわかんない。何のカレーが好きかわかんない。ママが作るカレーは大好き。でもひなもカレー作ったことあるんですよ。なんだっけ、トマトチキンカレーみたいなやつを作ったことがあって美味しかった。その時めっちゃ。外は真っ暗。こんばんは、こんばんは。30分に終わるって言ったよね。本当に何でもっていうか、まあ、好き嫌いはまああるんですけど、あまり食べないものだった。
ねえ待って、奈々ちゃんがスクショタイムくださいって書いてある。いやん、奈々ちゃんが2回目で来てくれた。可愛いんだけど。嬉しい。奈々ちゃんが来てくれました。ありがとう。奈々ちゃんが来てくれた。奈々ちゃん来た。そう、この間も来てくれて。優しいお姉さん、優しいお姉さんです。ありがとう、ななちゃん。19H のつぼみの当たってた初参戦よろしく。わあ、ありがとう。よかった、よかった、当たってて。おーおーおおおメンバーの絆を感じ、ね、嬉しい、ありがとう、はい、ひなたん落選、ひなたん落選、泣いてる。悲しい。またチャレンジしてください。ちょっと待って8時まで、8時までします。8時まですることになりました。なので8時まで延長します。来たー。
まで延長します。最後だしね、最初。延長嬉しい、ありがとうございます。ひなたんスペシャルです。ありがとうございます。こんばんは、こんばんは。わー、くまちゃんありがとうございます。こんばんは、こんばんは。こんばんは、こんばんは。あとご飯。アサリ美味しかった。今これ熱くて持てんかった。もやりたい。ひなもね、そっから顔出さんでよ。ひなもやりたい。びっくり。いいよ、さっき使っとって。使いな。前髪上げてひなちゃん、かわいい。ありがとうございます。
ブラボー。こんばんは。完食。終わった。終わった。これ食べた。今紹介してた。アイマスク。ポケモンのアイマスクです。アイマスクです。なんで2回言ったんだろう。まあ大事なことは2回言うっていうねのがありますから。もうなんかアイマスク見たら眠たくなっちゃった。だからアイマスク嬉しい。あとでやっておく。ほんとだ。今奈々ちゃんのを見ました。ありがとうございます。配信が終わってからアイマスクつけます。じゃないとなんかガチにしちゃいそうなので。ひなたんかわいい、ありがとうございます。どんなアイマスク、なんかポケモンのね、カビゴンがついたアイマスクなんですけど、カビゴンの絵がついたアイマスクらしいです。匂いはないらしいです。やばい、なんか面白いコメントしなきゃ。アイマスク。どこでしょう。福袋のアイマスクは。いたよし、ただいま。やばい、目につけちゃった。間違えた。目につけちゃった。目につけたら眠っちゃいそう。
みんな可愛いアイマスクで。え、見てここめっちゃ下可愛い。みんなめちゃめちゃ可愛いアイマスクでしたね。なんかここめっちゃ、あ、これめっちゃあったかいんだよね。これめっちゃあったかいの、このアイマスク。ぬくもりを感じます。ひながつけてるからかな。あ、止まった。あ、最近くしゃみがすごく。そんなアイマスクなく車の中で加水するときに使うよ。福袋楽しみにしてる。ありがとうございます。それはひなたのグッズのアイマスク。そう、アイマスク、ひなのグッズの。これひなのですね。こんばんは、こんばんは。ポケモンの中では何が好きなんだろう、ひなって。イーブイが好きです。多分イーブイが一番好き。でもあれも好きなんだよ、名前が思いつかん、こんなやつ。ジタバタ暴れてるやつみたいなやつ。お魚の、赤い魚のやつ。名前なんだっけ、わかる？わかる？わかるはわかる。これしてるやつ、赤い魚の。あ、コイキングだよ。コイキングだ。すごい。あ、ニャオハ、嘘だ、ヒナ。ヒナ、ニャオハが好きなんだった。イーブイも好き。長い長い長い。ひなさん、ひなさん、ひなたん、それし、そ、これして寝てる。
ミスタードーナツのコダック。ねえ、コダック見た。コダック見ました。あなた、やっほー。クルッタンさんも水飲んで食べ、美味しそうだった。あのピカチュウはよく見るんですけど、コダックが見たことなかった。ひなたも多分なんか発売始まったら食べるって約束したんだよね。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 約束したもん。なんか匂うのなんだろう。なんか似合うの何？アイマスクがこれはお気に入りです。髪の毛が長いと髪の毛で遊びたくなっちゃう。ついてる。一つ結びになった。
わらわらわ。アイマスク落ちてきた。怖いマスク落ちちゃうんです。もう一度こんばんは、こんばんは。イベント終了まであと30分。アイマスクが下がる。ねえ見て見て、どう？ねえどうどう？かわいい。もうやる？またやらんで。なんか保育園とかにいそうじゃない？何歳がいいかな？何歳に見える？それはないだろ。2歳って言われた。それは絶対にないだろ。ねえ。2歳に見えない。ちょっと待って、ひなの昔のひなに再現したいな。でも髪の毛が長すぎてできない。あのここの時代の髪の毛ない時の。12歳です。ひなたんでちゅ、お願いしまちゅ。学校行くときは絶対ツインはしないですね。絶対にツインだけはしない。もう絶対ツインだけはしないの。ひなは絶対ポニーテール。12歳です。ひなたんでちゅ。あでもなんか案外似合う気がする。ひなね、なんか似合わない？似合ってる？すごいニヤニヤしながら見られてるんですけど。引いてる。高速でツインテール、いや別にツインテール禁止ってわけじゃないんですけど、ひながただ単に嫌っていうだけです。絶対ポニーテール。短いポニーテールだ。へえー、すごい、短いとこうなるんだ。ひな長いやつでポニーテールだったの。すごい、短くこうなるんだ。すごい、なんか嬉しいんだけど。わあ、髪切ったみたい。キャー、ちょっと嬉しいな。ひなたんって学校でもひなた呼ばれ方がってこと？え、全然違うよ。普通にひなだ。普通にひなですね。
なんかできなかった。さっきのにしようと思ったのにできなかったよ。悲しい。ひなたんはショートに、ショートはちょっともう、もうやだよ、もうやだ。なんかひな暑くてショートにしたいとか思うけど、ガチでショートにしたいとは思わないですね。あの本当にショートっていろんな髪型ができないわけじゃないですか。だからそう、ひなちゃんと、ひなちゃんって言われないな。ひなって言われ、なんかひなちゃんって言われるとなんかってなっちゃうの。ひなちゃんって言われちゃうとなんかよくわかんないけど、うーんってなるか、ひなって呼んでって言う。短めポニーもいいね。ショートのひなたはどんな感じかな。結構短いけど。ひな、ショートこんな感じじゃない？安井さん宿題しましたか？してない。してない。でも後で。後でやります。絶対やないやつの言葉じゃん。ベリーショートのひなたってどんな、ベリーショートって何、うん、クレランプちゃんみたいな感じ。髪の毛ない感じ。あんまり、ふい、ご飯も食べたし、あっという間に食べ終わっちゃった。よっぽどお腹が空いてたんだね。初めの一番最初のオーディションの時ってひな髪短かったのかな。肩につくかつかないかぐらい。だった。めっちゃ伸びた。メイクさんとかからめっちゃ伸びたねって言われるんですよ。昔の写真とかと、昔って言っても1年前くらい。あ、いた。自分発見。やだこの写真、恥ずかしい。もう、あ、ごめんなさいごめんなさいごめんなさい。これは
髪が短いです。もうこんくらいじゃん、今こんくらいでしょ。こんな伸びた。これって伸びんの早いのかな。伸び早いのかな、これって。遅いのかな、早いのかな。なんかおバカみたいに見えちゃうじゃん。フルサンバッジ。これフルサンバッジって言うんだね。こう鉱山ごめん、子さん、あ、子さんバッジ、どういうこと。あ、そういうこと。ひなが今フルさんって言ったのが子さんってことね。今のはわざと間違えた。そんなの間違えるわけないじゃないですか。今のはわざと間違えた。間違えたじゃなくてわざと。髪の毛、髪は11年で12センチ伸びるんだ。へえ。ここでしょ。ここで何センチ？あ、そっか。5センチ切ったのか、ひなって。そう、これの5センチ、え、でもそれから伸びてるもんね。もっとあってか、じゃ切らなかったらね。もうこんなすごい伸びてるやん。キャー。それでは今日は最後ということで、あ、よかったか、見えない、見えない。ランキングを紙に書いていきたいと思います。13位から。こんな感じかな。13位。あ、なんか、あ、ペンが薄くて何も見えないけど、近づければなんとか。13位、ゆかさん、ありがとうございます。そして、あれあれ、あ、すいません、ペンが薄くて。これは一個ずつ見せればいいかな。12位、マックタッタンさん、おめでとうございます。あー、見えない。おめでとうございます。11位、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って、急がなきゃいけないな、これは。
よし。11位、メンダコのしっぽアットマーク、エレミルおしさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと待って、ちょっと待って、今どこまで行った。次10位、なんかうまくできた。よし。10位、右耳にミニニキビさん、ありがとうございます。次9位、ちょっと待って、ちょっと待って、9位しみじみアットマークみるんちゃん&だんごちゃんさん、ありがとうございます。次8位、ちょっと待って、やばいよこれは、頑張ります。8位、ミニさん、ありがとうございます。次7位、7位、あ、ごめんなさい、これ付け替えました。長崎の田中さん、アットマーク四角にビールのお友達、会長さん、ありがとうございます。6位、あれ、やっと6位まで来ましたよ。
6位、6位はチンアナゴさん、ありがとうございます。そして5位、5位はストラトスさん、ありがとうございます。4位、杉太郎さん、ありがとうございます。そして3位、3位、やす1983さん、ありがとうございます。そして第2位、ありがとうございます。そして1位に輝いたのは、ちょっと待ってね、よし、最後は1位はカレンに日向を語る詩人の会いたくてさん、ありがとうございます。後で X にもあげて、わかりました、モバメにもあげます。あ、OK です。長崎の田中さん、ありがとうございます。最後まで応援してくれてありがとうございました。それではスクショタイムしてジャンケンをして、スクショタイムしてジャンケンして終わりたいと思います。な、ペンついてるさっきのもしとこ、オッケー。それではじゃんけんして終わりたいと思います。最初はグーじゃんけんポン、ひなはチョキとパーを出しました。なのでグーの人が勝ちですグーの人、いいことあるかもしれません。その他は次絶対に買ってくださいね。それではバイバーイ。今日は今日
今日まで本当に朝早く起きて、あ、なんだっけ、朝早起きたくさんしてくれてありがとうございました。それではバイバイ、ありがとうございました。バイバーイ。 Go!